はい、どうも、B モレルです。強いね。いや、本当に強いよ、ソフトバンクホークス。僕がソフトバンク応援すると言って、ソフトバンク負けんちゃうかとか、疫病神やめてくれとか、巨人日本一のチャンスだとか言った人。どうですか？どうじゃおい。もう関係ないよ、そんな。疫病神じゃなくて、ここまでソフトバンクが強いということをね、見越して、多分ここまでの強さは誰も予想しなかったと思う。もう13点入れたりとかね、ノーヒットノーラン未遂をしたりとか、さすがに巨人にここまでやることを想像していなかったと思う。それを俺は見越してた。ソフトバンクがこれだけ強いの。だからこそ俺はソフトバンクを応援した。だから、オリックスが最下位なのも、オリックスが弱いのも、今の段階の話であってね、これから先、もう来年にでも優勝するから、もうそれへの、だからもう10年以上前から応援してると。疫病神なんかじゃね、俺が応援するチームは、いずれはね、遅かれ早かれ強くなるんです。宗選手はトリプルスリーするんです。島内選手はオリックスに来るんです。いや、でもね、本当にこの強さは正直普通じゃないですね。もう同じプロ野球にいていいのか、同じパリーグにもう存在していいのか、ソフトバンクホークスが。もうシーズン中も言いましたけど、もう早うメジャー行けと。もうチームごとメジャー行ってまいと。特に今日のモイネロ選手とか、ムーア選手なんか、まだメジャーリーガーでも普通に通用するじゃないですか。打てないですよ、日本人は。柳田選手もメジャー行けと。中村晃選手もあんな巧みなバッティング技術やれたらメジャー行けと。もうみんなメジャー行けと。もう孫正義マネーでみんな早く連れて行ってやってくれと。もうアメリカに球団勝ってもええんやぞと。本当にそのレベルの、まあでもこのソフトバンク勝ってくれてるっていうのはやっぱりそのパリーグのレベルの高さっていうのをね、証明してくれてるような気もするしね。やっぱ巨人もね、セリーグでやっぱダントツのぶっちぎり優勝なわけですから。だからそこ相手に、これだけ、もうオリックスでもこれだけやられたことなかったですから、やっぱそれだけパリーグのレベルが高いんだなということをね、証明してくれましたよね。で、これもうソフトバンク3連勝でしょ。明日にはもう日本一が決まるんですよ。だからもう今日これ、コートしたムーア選手が今日ヒーローインタビューで、巨人がオリックスより弱いとか言わん限りは、もうソフトバンク4立てするんちゃいますこれ。いや、ほんとに素晴らしい。なんか久しぶりになんか野球を見てて、いい気分というか、なんか勝者の側に立った気持ちいいですよね。優勝やー来年も、このチームと、戦うんか。なんか、違和感ありますよね、このユニフォーム。まあね、一応日本シリーズ限定なんで。なんかやっぱ、違和感あるな、ちょっとやっぱ。なんかやっぱ、ちゃうな。あ、ちょ、間違えた。ランランラララララララセマランランラララララランセマ。あ、やっぱしっくりきますね。しっくり、バファローズが一枚。ヘイキーほんま来年以降、またこの完全体ソフトバンクと戦うと考えると、かなり、ちょっともう先が思いやられるんですけど、まあ、やっぱ、もうちゃんとチームが強いと分かってますから、今年は散々でしたけど、オリックス、来年こそはこの最強ソフトバンクに、いや、勝ち越そうよ。優勝しようよ。ヘイティ・ジョーンズ頼むぞと。もうほんとソフトバンクを打てたらいいな、勝てたらいいなで。行きましょうよ。まあ、すでに日本シリーズが終わるかどうかわからないですけど、ちゃんと野球ファンとして、パリーグファンとして、この日本シリーズ最後まで、ね、見ていきたいと思うんで、また明日以降もよろしくお願いします。ビーモレでした。